企業さんの新しいサービスであったり、社内のコミュニケーションで、まあ、分かりづらいことを分かりやすく、話すってところで、そのインターフェースを、まあ、漫画をはじめエンターテインメントを使って、分かりやすく伝えるってことを、主軸にやっていっています。新しいサービスで特にその無形なサービスってイメージが湧きづらかったりするので、それいかに伝えるかっていうのが、まあ、商品のお客様にどう伝えるかっていうのが大事かなと思っています。例えば、まあ、リアルなものがあるなんかコーラとかだと、まあ、とりあえず飲めば何となく美味しいとかで分かるじゃないですか。そうじゃない、クラウド系のサービスで使った後に自分がどうなるんだろうっていうのを、まあ、テキストや動画とかでいろいろ伝えるところもあると思うんですけど、絵で、そのシーンを分かりやすく疑似体験できるところに漫画の価値があるかなと思っていて、私たちはそういった活動をやっていってます。漫画のいいところは読まなければ理解できないので、逆に読むと理解できるってところかなと思います。動画とかだと、まあ、こう受動的に流れてくるんで、見てるようで見てなければ何にも頭残んないですけど、漫画の場合読まなきゃ理解できないんで、しっかりと読んでいくと、あの右脳と左脳、文字と絵で記憶の定着が非常にいいんで、まあ、その時見た時に、まあ、その商品のことを理解できない、そうなんですけど、3日後とか1週間後に経った時の記憶の定着は、すごく漫画がいい。前提としてですね、意外に自分たちのサービスや、やってる活動を知らない方々が多いので、それをしっかりお伝えするっていうのだけでも、あのこういったところに参加する意義はあるかなと思っています。でもう一個は、自分たちのためにも、その相手にどうやって伝えるかを、逆にその参加することによってブラッシュアップされるっていうのがあるので、どんどんこういうのも含めて、あの応募していくと、まあ、いろいろとクワッとしてるところが固まるんじゃないかなと思いますので、あのやるだけで価値が非常に高いかなと